こんにちは、シュウです。今回は令和降臨やっていこうかなと思います。いや本当に来たね。なにこれ、満点級すごい面白いね。私こういうサプライズ結構好き。ようできます、初見プレイだね。いや来るって噂されてたんだよ。本当に来たね。お、舐められたもんだね。私もアワリンごときが私に勝てると思うね。組みます。まあ、硬さとか見てもいいんだけどね。どれぐらいなんだろうね、強さ。なんか令和だからさ、優しく勝たせてあげようみたいな、そんな感じなのかな。いやでもどうなんだろう、ガチなのかなこのダンジョン。全然わかんないよね。おまけステージみたいな感じかな。いや、アバロンドレイワになった。知らねえよ、リーダースキル。貴族性と神タイプの HP 攻撃2倍。いやこれもう使っちゃおうか、ドレイワ。いや来なかったね、サプライズで。アバロンドレイワ、私待ってたんだけどな。いや素敵、いけるかなこれで。おちょん、いやキー乗ったな、素敵すぎ。まあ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 いいよ。これ令和初見目の1戦目かけてるからね。もう何言ってるか分かんない。ザアンタレス、なるほどなるほどなるほど。ただこれも列ですごい、これ私列結構あるんだよこのパーティー。踏みます。列の数見てみようか、どれぐらいだ。1、2、3、10、13、14、15、16、17、18、19、22個。いやよう、私結構気に入ってんだよね。なんか武器にさせてる人も多いと思うけど、なんか素で楽しい。うわミルッコリーか、これ進化後。いやいつも通り飲めるかな。よう使おうか。よう使って普通にこれ何個、 1、2、3、4、5、6、7、8、9、1、2、3、無効貫通からの列にしようか。こう組みます。そうやっぱ列がね偉大なんだよね。こんな感じでいいか。 OK だね。でこれ違う色をちゃんとあれしないといけないんだよ、ごこげし。なんで今ちょっと繋がった状態になったんだけど OK だね。あでも優しく作ってんのかもね。なんか令和1年目初日目で絶望したら嫌じゃん、マジ勝てねえみたいな。 OK。で、これ、ケツ穴で指延長できるんだよ。ケツ穴使います。うわー、これ、おでドラのさ、おっ、これ、あれだね。なんだっけ、今来てる、この、シャーマンキングコラボの、なんだっけ、名前出ねえや。赤属性のやつ。で、これ使おう。うわー、ごめんなさい。これ、みんな、どういうことかわかる？これあれなんですよ、 5個ないんだよね、消せる色が。なんで最大倍率が出ないんだよ。いやもったいないね、せっかくこれで木降ってくれば OK。 左に闇か、左に闇降ってくれば OK。 闇、まあそんなわけいかないよね。うーん、なかなかやりおるわい。うわー、ここ決めときたかったな、初手。どうしよう、まだ普通に行こうか。一応用のコンボ加算しても結構性能強いのかな。なんかリーク画像みたいなのに若干出てたよね。OK。8コンボか。1、2、コンボ吸収に若干弱いんだよね。まあ、そのためのコンボ加算なんだけど。お！あ、いいね、ケツ穴のコンボ加算。2ターン継続なんだ。さあ、なんでもいいよ。あ、令和が来んのか、誰令和って。すごい、最新のテクノロジーからで、ね、私の名はレイワ。ダメージ与えられなかった、覚えてくれると嬉しい。ええ、私、なんだ、覚えておいてくれると嬉しい。覚えたよ確かに。あ、これ10コンボ盤面になってる、そういうこと。状況確認で見れるのかな。10ターン内でドロップを消した後にドロップが落ちてこなくなる。26ターンの間、これはいいわ。え、これどういうことなんだろう。私とりあえず月経減張り、朝倉用のこの5個消しで、え、これコンボ満たすとかあんのかな。はい、とりあえず経験張った後全力。さあ何してくるかな。惜しか、は、な、何が今惜しかったの。今何すれば惜しくなかったの。あれ全部縦に組めってこと。え、そういうことじゃないのかな。何すれば惜しくないんだろう。一回普通に殴ります。
ちょっと惜しくないバージョンも見てみようか。これちょっと負けるか勝ちかしたらもう一回大事なの入り直します。はい、とりあえずこれでいきます。これでどれぐらい、うん、結構硬いね、結構硬い。えい、あ、アンチキュア、うわ、アンチだ、アンチ、アンチだね、アンチ、いきます。いや、あれ縦に組めってことだったのかな、ちょっとわかんないな。とりあえず属性変えたいよね、属性変えたい。あー、で落ち込んなくなるんだもんね。なんか逆に落ち込んなしリーダーだといいみたいなのあんのかな。新しい時代、いや確かに。水吸収、君にはどんな色に見えてるよ、水玉か。おお、来た来た来た、これ激アツじゃない。決めるしかねえ、決めるしかねえ。いや、これ決めるしかないね。この注意点としては、パズルしながら考えます。いや、いけるんじゃないんでしょうか。頼む、落ち込んだしだから属性吸収も引っかかんない、いけ。くっ、やるやんけ。まあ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 、全然よく、えい、陽が残り、これ多分ね、陽たまんないと勝てない。なんでかっていうと、あれなんですよ、6コンボ吸収あんだよね。なんで自力7ほとんど出ないんで、落ち込んないから。プライム 100% にしてると思う。で、これ次 50% 軽減切れる。このタイミングで何してくるかみたいなと正直ある。で、一回キー貯めます。こんな感じでいいかな。はい。これで何やってくるか。この後。お、新しい時代、繰り返しなのかな。なんか繰り返し説ない？あるよね。で、ヨーが残り4ターン。これ色何コンボか数えようか。あ、でも飛球士あんのか。いや、この後どうなるかだね。これ今、あと1ターン。で、落ち込んしなくなるのが終わるんだよ。見てみようか。これあと1ターンでどうなるかだね。全然ダイダメの可能性あると思う。全然あるよね、ダイダメの可能性。はい。落ち込んしなくなる終わるんですよ。何来る？お！あ、何もやってこないんだね。それなら私普通に勝っちゃうよ、これ。どうしよう。アウストラリス使って、光を変えてからの、あ、でもこれはで浅く野郎を使ったあれになるのか。いや、ダメか。コンボ数満たせないよね、ここで朝倉陽を使っちゃうと。んなんで、このまま、コンボ加算します。いや、でもこれ出なくね？これ1コンボ加算でさ、無効貫通組んで7って組めんのかな？いや、これ、神じゃない？1,2,3,4,5,6 のケツ穴の1個もかさ、あ、落ち込んだ。いや、でも自力でいけてたね、今。あ、でも今落ち込んで光乗るとやばかったね。なんか新ギミック確かめてみたいよね。あ、性能も見てない。そう、これツイッターとかでも発表ないんですよ。わー、すごいね。本当に現代の進化前見ます。オールドロップフレーム。全ドロップを、火、水、木、光、夢ドロップに変化。うわ、で、60、51上げ！きっつ！10秒間時を止めて動かせる。リーダースキル、火、水、木、光を同時に4個以上消すと8倍。2コンボ加算。人、貴族性の全般。うわー、どうなんだ。16倍出て、いや、でも使いづれえだろうな。4つ同時に消さないといけないんだもんね。76とかになるのかな。進化後見ます。進化後。スキルが、オールドルプレイム変わんないね。で、リーダースキルが、水木光を同時に4個以上消すと8倍、2個も変わんないね。で、覚醒、ちょっと使ってみたい感じ。なんか覚醒汚くない？わかる？このバラバラ加減、なんかちょっと汚いね。ちょっともう一回入ってみます。よし、みんな帰ってきた。しっかり読もう、しっかり読もう。ようこそ新元号へ、ありがとう。この次だよね。なんだっけ、でも頑張ってコンボしてねって書いてたよね。やっぱ10コンボ組んでみる？いや、これみんな分かってんのかな？とりあえず10コンボ組んでみます。これでどうなる？さっき残念みたいなこと言われたよね。どう？おー、すごいね！なんか変わった変わった！
向こう貼られないんだみんな。バイバイ。